everybody, and welcome back to my third segment of Saint Seiya, Soul Your Soul. We're continuing the Asgard chapter with where we left off. The last time we were fighting Mime with Andromeda Shun, as well as his brother Phoenix Icky. The end result being Icky taking himself out while fighting Mime. So now we're moving on to the Crystal Forest. We'll be fighting Alberic.仲間たちと別れ、ワルハラ宮を目指すセインとたち。不気味な森を通りかかったセイヤは、マリンのコスモを感じ取る。マリンを探して森を彷徨うセイヤの前に現れたのは、アスガルド一の頭脳と謳われたゴッドウォーリア、デルタ星ネムレスのアルベリッヒだった。アルベリッヒ、マリンさんをどこにやった？マリン。さっき俺が片付けた女のことか。なんだって？あれを見ろ、セイヤ。マリンさん、アルベリッヒ貴様。<笑>我々のことを嗅ぎ回っていたようだが、無駄だった。あの紫水晶は人間の生気を吸い取る魔力を持っているのだ。 マリンがいつまで耐えられるか、それが見ものだな。マリンさん、必ず助け出すからね。しばらくの辛抱だよ。行くぞ、アルベリッヒ。一つ教えておいてやろう。俺が死んだら、マリンは死ぬまであそこから出られないぞ。何？マリンを助けたかったら、俺にひざまずき、従うことを誓え。 お前が持っているトールのオーディンサファイアを渡すのだ。 Oh nah, messed with the wrong girl. Win without being thrown and finish with a big bang. We can do that. I hope. 今こそ燃え上がれ、俺のコスモよ。愚か者め、生きて帰れると思うなよ。はいっと。 さあ、マリンが外国になっても構わないのか。およれ。 いい加減に観念して、オーディンサファイアを渡せ。マリンが死んでもいいのか。俺はアテナを守るセイントだ。マリンさん、マリンさんなら分かってくれるよね。ほう、アテナのセイントは味方を見殺しにするのか。黙れ。お前こそ命が惜しかったら、 マリンさんをあそこから出せ。己の愚かさを呪うんだな。お前が素直に従わないから見てみろ。
Marin が正気を吸い取られ始めたぞ。マリンさん、アメジストシールド、アルベリヒ。聖夜、そこで正気をたっぷり吸い取られて骸骨になるがいい。ギルダ様はニーベルンゲンリングをはめられたことで世界を支配するだけの最高の力を得た。だがオーディン・サファイアを7つ集めれば邪悪と化したヒルダ様さえ抹殺できる。バルムングの剣を手に入れられるのだ。バルムングの剣の力でこのアルベリッヒ様が世界に君臨するのだ。マリンさん、セイヤ、キグナスの氷河か。ようこそセイントの墓場に。俺が死んだらあの二人はドクロになるまであの紫水晶の中から永久に出られないのだが。なんだと。俺の力によってしか二人をあそこから出すことはできない。ヒョウマ、君はどうでも。This guy has complete sense. 男の勝負に言葉は不要。愚か者め、生きて帰れると思うなよ。はいっと。お前を倒した生徒たちはあの中で死んでしまうというのか。この俺に、ファイアのオーディン・サファイアを差し出して復讐を誓うなら、差してやってもいい。バカなことを言われ、ダイヤモンドガスト。俺はの炎を殺そうとしているのに、仲間を見殺しにするのなら、かかってこい、今日は。やつのオーディン・サファイアを手に入れなければ、限られた時間は用意できず、沙織さんの苦しみはますます激しくなっているはず。しかし、せいや、どうなっても構わない。ダイヤモンドダスト。ヒョウガ、お前の剣にカメラが見られるの。キグノスのセイント、ヒョウガ、お前を倒して聖夜たちも元に戻してみせる。その手がダイヤモンドガスト。ジーズ、はい、アメジストシールド。お前には俺を殺せない。その怯えたガスモではな。その手がオーガタンガアタック。オーディン・シャファイアを渡す。ありそう。アテナを助けてやってもいいのか。みんなクールに決して敵を撃つ。俺の闘気ではダメだったというのか。氷河よ、我がアルベリヒ家に代々伝わる脅威の技でお前を葬ってやる。ネイチャーユニティ。なんだこれは。バカな。キグナスのセイント、ヒョウガよ、よく立ち上がった。だがこれで終わりだ。アメジストシールド。ガロシリュウ。ヒョウガ、あとは俺に任せる。お前がシリュウか。五老法の老師の弟子の。どうしてそれを。私の6代前の先祖アルベリッヒ13世の回顧録によれば、お前の師である老師とアルベリッヒ13世がその昔相対したことがあるのだ。そういえば老師はそのようなこと。その時は惜しくも敗れたというが、今日はこの俺が勝利を収めてやる。それはどうかな。このシリュウ、全力でお前を倒す。愚か者め、
生きて帰れると思うなよ。はいと。お前も大手のサファイアを持っているはず。それを渡してもらおう。おざる勝利は。フェンリルのオーディンサファイアを持って、だが、シルダーをすると大切なものを断じてお前に渡すわけにはいかない。ロザン優勝。オーディンサファイア名付けたのはアルベリクス様、ジョー、ハーリー、フェンリル、そして私、これで私が4つ手に入れることができるわ。ロザン昇竜、大自然の精霊たちよ、シリュウをたっぷりと可愛がってやるがいい。まるで無理考えない。アルベリヒの見せ場に。どうしろどうなんだ。大自然の人に。生まれ上を昇竜の子だ。シリュウの子だ。六代に遡る。どうしてもアルベリヒの。このシリュウの決着をつける。No! Jesus Christ! Got him! Minna! この最強の剣と盾の前に敵はない。修行を一からやり直さねば。アルベリヒ、ヒルタは何者かに操られているのだ。何かと思えば、そんなことは百も承知よ。何？バルムングの剣を手に入れ、ヒルダに代わってこのアルベリッヒ様が地上を支配するのだ。本来命を懸けても守らなければならないヒルダを倒そうなどと、お前などにバルムングの剣を渡してたまるか。自らクロスを脱ぎ捨てるとは、潔く敗北を認めたようだな。ひと思いに聖夜の墓標の隣で眠れ、アメジストシールド。アルベリッシ、破れたい。何？ネイチャーユニティとアメジストシールド、二つの技は同時には打てまい。技と盾を外せばお前はアメジストシールドを打ってくる。その一瞬に俺は全てをかけたんだ。くそ、この俺を測るとは。アルベリッヒは、一緒に行こう。マリーさんを置いていくわけにはいかないよ。セイヤ、いつまで子供のようなこと言ってるんだよ。さあ早くお行き。マリーさん、分かった。ヒョウガ、シリュウがアルベリッヒを倒してくれた。オーディン・サファイアもこれで4つになった。シリュウが、それでシリは後から必ず追いつくから先に行けと。シリ、there's always that one guy in any faction who's always trying to take over from. Alright. The Temple of Valhalla is the next step.手分けしてゴッドウォーリアたちと戦いながら、ヒルダの元へ向かうセイヤたち。いち早くヒルダのいるワルハラ宮へたどり着いたシュンだったが、そこにはアルデバランを倒し、日本でサオリを狙ったゴッドウォーリア、ゼータ星ミザールのシドが待ち構えていた。
よくぞここまでたどり着いたな。褒めてやろう、アンドロメダ。だが、このシドの剣は日本において身に染みたはず。引き返すなら今のうちだ。あいにくだけど、僕が引き返すときはあなたたちを倒した後だ。うん、そんな減らず口が叩けるのも今のうちだ。どうしてもと言うなら仕方がない。行くよ。逃げるなら今のうちだぞ。はいっと。ギリシャ神話において王女アンドロメダはポセイドンの生贄になろうとしたが、差し支えを我が神オーディンの生贄になる。この死の剣によって。時間はないんだ。一刻も早く沙織さんを助けなきゃ。僕は必ずシドのオーディエンサファイアを手に入れてみせる。そんな攻撃では。強いよ。でもミーメを倒したのは一気にいたんだ。今度は僕一人で戦ってみせる。傷つけてしまったかな。おかしい。日本で戦った時とまるで違う。僕のチェーンが全くシドを捕らえられない。アンドロメダ、まだ気づかない。これは陶器。そう、俺の発する陶器のコスモがこの部屋全体を覆い、お前のコスモをもはるかにしのごうとしている。だからお前の繰り出すチェーンも本来の威力を失い始めているんだ。あ、僕のチェーンに島のようなものが。これがシドの陶器なのか。間もなくお前のチェーンは子供騙しの小道具となるだろう。俺のコスモが高まれば高まるにつれ、陶器も限りなく高まる。ましてこの密室ともいえる部屋においてはなおさらにな。チェーンだけではない、お前自身も身動きが取れなくなる。僕のチェーンがまるで通じない。一体どうすれば。シュ、お前はそれぐらいのことでもう諦めるのか。自分の力を信じる限り不可能はない。コスモを燃やすんだ。俺も諦め、ミーメが託してくれた夢を実現させるために。一体どうしようというのだ、アンドロメダ。できることなら僕は生身の剣は使いたくない。でも僕は兄さんや聖夜たちとの約束を守るためにも、あなたを倒さなければならない。僕の本当の力で。どうしたことだ。部屋を覆う陶器がアンドロメダの起こした気流とともに外に吹き飛んでいく。これであなたと対等に戦える。どうしてもと言うなら仕方がない。行くよ。逃げるなら今のうちだぞ。はいっと。受けよ、シド。僕は真の力を。なるほど、これがネグラスという。俺の髪の毛一本傷つけることはできない。自分の渦が
私の動きを封じている。揺らしていいか。まだ激しさを増すというのか。そうだ、ネブラストリームは僕次第で限りなく激しさを増す。そして最後にはキリューガラスとなるのだ。甘いな、アイドル。この程度のストリームを動く時がいて勝ち誇るつもりか。あのストリームの中で動けるとは。どうなるか、俺が最後の勝負に合いそうだ。さあ、嵐とやらを起こしてみるがいい。もっと見る。みんな、僕の力だけではここは本当の力を出してしまった。New player enters the fray and knocks out Andromeda. Alright, so we will stop here for this segment, and I'll catch you guys in part 4. Catch you later.